ほら、じゃあそれでこういう風に組んでいかなきゃダメ。同じ方向に組んだら空気抜けないから。生姜。やっぱ開けた方がいいわ。蜂蜜って煮るだけぐらいそれ。キャンプのですね、予約取るときはうんこしないようにしてほしい。場所取りになって。あのタイミングでうんちはない。だってあんなに早くついててマジかと思う。